にちは。心理学とお歌で癒しを届けるほんわかストイックな妖精メイド、春風リルムです。ちょっとずつ初夏の風が混じってきて、それでも心の中はまだ春の余韻を引きずってたり、ちょっぴりドヨーンってしちゃったりする季節。そんな今週は、なんだかちょっと不安。しんどいニュース多めかもって感じた人も多いかもしれないから、心理学でそっと背中をトントンするような優しいお話を4つお届けするね。それじゃあ、今週の心ジャーナル、始めていくよ。今日扱うテーマは4つ。推しの卒業と喪失。転生と心のつながり。梅雨と心の天気。働くことと心のちょうどいいバランス。では、まずはじめに、推しの卒業と喪失のお話です。ここ最近、VTuber 界で個人税 V さんの無期限活動休止のお知らせがポツポツと続いているよね。リルモもその度にタイムラインでみんなの反応を見て胸がギューってなることがあるの。あの子がずっと応援してたのに、急すぎて心がついていかないよ。すっごくわかるよ。推しの突然の活動終了って本当にびっくりしちゃうし、何より日常の一部が急に消えちゃったような感覚になるよね。対象喪失っていう心理学の言葉があってね、人って大切にしていた存在を失うとき、たとえそれが人間じゃなくても心に深い影響があるんだって。推しってただ画面の中の存在じゃないよね。朝のおはようツイート、寝る前の雑談配信、イベントでのあの笑顔、ちょっとした優しい言葉。全部心の中にちゃんと住んでるリアルな存在なんだよね。だからその推しがいなくなると自分の世界から光が一つ消えたような気持ちになる。それってすごく自然なことだし、弱い自分だなぁなんて思わないでいいの。でもね、リルムはこういう時にこそもう一つの大事なことも伝えたいんだ。それはね、喪失は感謝の始まりでもあるってこと。推しが活動を終えるって知った瞬間、きっと誰もが思うよね。もっと応援しておけばよかった。あの時の配信、ちゃんと見ればよかった。リプライ、送るの緊張して、結局送れなかったな。その後悔って辛いけど、裏返すと全部、その人が自分にとって大切だったって証拠なんだよ。だからね、リラもは思うの。推しがいる今を絶対大切にしようって。例えば、ちょっとでも気になった配信には5分でもいいから立ち寄ってみる。リプやコメントをまた今度じゃなくて今を伝えてみる。アーカイブを見返して自分の感情を言葉にして送ってみる。そうやって心の中に推しのアルバムを作っておくと、もしその推しが活動をお休みしても心がちゃんとつながっていられる気がするの。あとね、これはちょっと難しい話になるかもだけど、推し活に全部を預けないことも実は心の健康には大切なんだ。こういうことを VTuber が言うのって変かもしれないけど、でもね、心の支えを一つだけにしすぎると、それがなくなった時、自分の足元まで崩れちゃうことがあるの。心理学では多重アンカーって言ってね、人生の中に複数の心の拠り所を持っておくことがメンタルの安定につながるんだよ。たくさんの推し、友達、家族、趣味、自然、カフェ、音楽、好きな言葉、ちょっとずつ分散させておくと、どれかが欠けてもちゃんと立っていられるようになる。だから推し活って心のトレーニングでもあるんだよ。推しを大切にすることは自分の感情とちゃんと向き合うことだから。推しがいる人生って毎日がちょっぴり色づくよね。その色がどんな色だったか、どんな時間を一緒に過ごしたのか、あなた自身の言葉で大切に記憶しておいてほしいなって思います。ちょっぴり長くなっちゃったけど、今推しがそばにいる人へ、もしかしたらこの後離れてしまうかもしれないっていう不安がある人へ、リルムからの優しいお願いです。ありがとうを今のうちに届けてあげてね。その言葉は推しの心に届くし、
何よりあなた自身の心を守ってくれるから。じゃあ、次の話題に行ってみよう。推しが企業を卒業して個人になった時、どう心を支えればいい？今週、とっても大きなニュースが VTuber 界をざわざわさせました。そう、ホロライブを運営するカバー株式会社の株価がドーンと下がったんです。SNS でもすごく話題になっていて、いよいよ VTuber ブームも終わり？なんて声まで。でも、株価が下がった理由としてよく言われているのは、人気のホロメンたちの卒業が続いているからという点なんだよね。ファンの間では、転生して個人 VTuber になったらしいよっていう噂もあって、確かにそういう流れが見えることもあるよね。今日はそんな卒業、転生、そして推しが企業から個人になるときに生まれるいろんな心の揺らぎについて一緒に見つめてみたいと思います。まず、卒業する側、VTuber 本人の気持ちってどんなものなんだろう。企業 VTuber ってすごく守られているように見えるよね。スタッフさんがいて、広告やイベントの機会もあって、配信のサポートもある。でも、実は心理学的にはかなりハードな場所でもあるんです。心理学で言うと、役割期待の圧力っていう言葉があってね。自分がやりたいことじゃなくて、この子にはこうでいてほしい。こういう系統の子だよね。って周りが期待するキャラや方向性に応え続けるうちに、本当の自分がどんどん見えなくなっちゃうことがあるの。そういう時に個人 VTuber への転生という選択肢が見えてくるんじゃないかなって思います。自分のペースで活動できること、キャラクターの表現も自由になること、誰かに演じさせられるじゃなくて自分で作るに戻れること。でもそうやって別の名前で帰ってきた推しをリスナーはどう受け止めればいいんだろう。本当はこの人なのに名前が違う。前の姿を思い出しちゃって素直に見られない。運営のこととか裏のことを考えちゃってもやもやする。そんな気持ちが生まれるのも当然のことなんだよね。これは心理学では認知的不協和っていう言葉で説明できるよ。好きなはずなのに心が反発する。このギャップが大きければ大きいほど人は戸惑って迷っちゃうの。でもね、ここで一番大切なのは、あなた自身がその人のどこを好きだったかを思い出してみること。声？言葉遣い？雰囲気？それともどんな時も頑張ってる姿？キャラが変わっても名前が変わっても、その根っこが変わっていないなら推し続けることにきっと何の問題もないよ。あとね、転生って実はリスナーにとっても喪失体験なんだ。今までの思い出が前の名前と一緒に切り離されていく感じ。それって本当に寂しいこと。でもその寂しさの中にこそ確かに好きだったっていう本当の気持ちがある。だからリルムはこう思うよ。推しの卒業も転生も関係が変わるっていうこと。でもそれは終わりじゃなくて形を変えるってことなんだ。画面の向こうの誰かを名前越しに、企業越しに好きになったあなたの心はとってもまっすぐで温かい。そしてその思いを自分が選んでいいんだよって言ってあげてほしいの。会社が決めたこと、名前が変わったこと、契約が終わったこと、それは全部外側の話。あなたの中でその人を大切に思い続けることには誰の許可もいらないんだよ。どう応援するか、忘れないって決めるのか、新しい姿も押すのか。どんな選択も間違いなんてない。あなたが信じる好きを、どうかあなた自身が一番大切にしてあげてね。それじゃあ次は、ちょっぴり気持ちがドヨーンとしやすい、梅雨のお話です。はい、続いてのお話は、空の話。そして、心のお天気の話。またこの季節かーって、つい顔が曇っちゃった人も多いかもね。梅雨って気圧が下がったり、日照時間が減ったりして、どうしても気分が落ち込みやすい時期なんだ。実際心理学でも季節性感情障害っていう言葉があるくらいで、
雨の多い時期には鬱っぽい気分になる人がぐーんと増える傾向があるの。特に毎日頑張りすぎちゃう人ほど太陽が見えないイコール今日もなんだかやる気出ないって思いがちでね。でもね、リルも思うの。そんなドヨーンとした空の下でも心に小さな風を起こす方法ってちゃんとあるんだよって。その一つが行動活性化療法っていう考え方。難しい名前に聞こえるけど実はとってもシンプル。気分が上がったら動こうじゃなくて、とりあえず動いてみたら気分が後からついてくるかもっていうちょっとした逆転の発想なんだ。例えば、お気に入りの傘を使う。雨の日こそ着たいレインコートを選ぶ。あったかい飲み物を入れて香りを楽しむ。雨音を BGM にしてストレッチする。窓の外に雫を写真に撮ってみる。どれも気分を何とかしようとするんじゃなくて、まず行動をちょっぴり変えてみること。雨の中でも楽しみを作ってみるってすごく心に優しい習慣なんだよ。それからもう一つ、梅雨の心ケアで大切なのが五感のチューニング。ドヨーンとした空気って視覚、聴覚、嗅覚全部に重くのしかかるから、意識的に心地よい刺激を入れていくのがポイントだよ。例えば視覚ならお気に入りの本の装丁を眺めたり、色の綺麗なドリンクを選んだり、聴覚なら雨音プラスピアノの環境音を流してみたり、嗅覚ならアロマや入浴剤を雨の日専用にしてみるのもいいかも。心が元気ない時ってどうしてこんなにしんどいだろうってどんどん内側に目を向けちゃうけど、そんな時こそ外側からの小さな心地よさ取り入れてみてね。リズムもね、雨の日ってちょっと苦手。でも、うつむいてる自分に気づけた時こそ、あえてゆっくり深呼吸して、ほんのちょっとだけ顔を上げてみるの。傘の向こう、雨に濡れるアスファルトのキラキラとか、静かな雨音に包まれる時間って、なんだか心の世界に戻ってくる感じがして、あ、この時間を大切にしていいんだなって思えるんだ。だからね、梅雨って自分の心をメンテナンスする季節だと思ってみて。外がジメジメでも、あなたの心にはそっと風が通る時間が作れるから。さあ、次は働くことと心の境界線について、ラストの話題です。今週のニュースの中で、密かに心に残った人もいるんじゃないかな。年収106万円の壁が撤廃される方針っていう発表がありました。なんだかちょっと数字の話に聞こえるよね。でも実はこれ、心にもすごく関係のあるニュースなんだよ。今までは年収が106万円を超えると厚生年金に加入しなきゃいけないっていうルールがあってね。それが負担になる人はあえて働きすぎないようにするっていう選択をしてたの。でも今回の制度変更ではその壁をなくしてもっと自由に働けるようにしようっていう方針になってるんだって。一見するといいこと尽くしに見えるよね。じゃあもっと働ける、収入増やせる、最高っていう声もあるけど、実はそこに心のストレスが潜んでる人もいるんだよ。もっと働いてもいいっていう自由が与えられたとき、私たちの心にはこんな声が生まれやすいの。本当は疲れてるけど、働かないと損かな？今のままじゃダメなのかな？頑張ってる自分じゃないと認められないのかも。これってね、心理学で言うと自己効力感や開発的動機づけに関わっているの。自己効力感っていうのは自分にはできそうって感じる力のこと。一方で開発的動機っていうのは誰かに褒められたいとか損したくないとか自分の外側から生まれる動機のことだよ。つまり働く自由が広がることで私はどうしたいよりも他の人はどうしてるって視線が強まっちゃうと自分の本音がどんどん見えなくなっていっちゃうの。だからね、リズムは提案したい。働き方にも心の境界線を作ろうって。心理学で言うバウンダリーって言葉聞いたことあるかな？リズムも前動画で説明してるんだけどね。
バウンダリーっていうのは自分の心を守るためにどこまで他人に合わせるか自分で決める見えない線のこと。これは人間関係だけじゃなくて働き方にも応用できるんだよ。例えばこんな風に。私は週3日までが自分らしくいられるリズム。午前中だけ働くと午後がすごく元気になる。収入はそこまでじゃなくても心の余白の方が大事。こういう自分だけの正解をちゃんと自分で知っておくことが他人に流されずにいられる大きな武器になるんだ。自由が増えると自分で決めることも増える。決められるって確かに怖い。でもそれって自分の人生のハンドルをちゃんと握れるってことでもあるよ。私たちの価値は何時間働いたかでもどれだけ稼いだかでも決まらない。私はこれくらいがちょうどいいって自分にだけ伝わるリズムを大事にしていこうね。それがこれからの緩やかなストイックさなんじゃないかなってリルも思うんだ。お金のこと、将来のこと、周りのこと、心配しだすとキリがないけど、今のあなたにとって優しい働き方、ちゃんと見つけてあげてね。はい。ということで、今週の週刊心ジャーナルお届けしてきました。推しの卒業と喪失、転生と心のつながり、梅雨と心の天気、働くことと心のちょうどいいバランス。どの話題もちょっぴりざわつくものだったかもしれないけど、でもその分、私たちの心の輪郭が見える瞬間でもあったんじゃないかなって思うよ。心って強いようで、本当は柔らかくて繊細で。だけど、その柔らかさこそが誰かを応援できたり、涙を流せたり、好きっていう気持ちを大切にできたりするんだよね。だから今日もどんな自分にもよく頑張ったねって言ってあげてね。あ、そうそう。今日の話の中で少しでも、これ自分のことかもって思った部分があったら、ぜひ感想とかあなたなりの気づきもコメントで教えてくれると嬉しいです。みんなの心の声が集まる場所にこのチャンネルがなれたらとっても嬉しいです。ということで、来週もまた土曜日の朝10時にちょっぴり気になるニュースと心理学の優しい視点でお届けしていきます。春風リルムでした。あなたの心にそっと春風が吹きますように。おつりるるー。